雨はいつか上がるのかな。今日も私は総鎮にゃん人形にお祈りしました。総鎮にゃん、総鎮にゃん、どうかお願いです。この雨が続くならどうか、どうか。明日はバレンタインデー。去年学校でチョコを渡したら、あなたは照れたような顔をして、大きすぎて食べきれないって言ったよね。だから今年は小さめのものを作ったよ。喜んでくれるかな。喜んでくれるといいな。この2年半、いろんなことがあったね。一緒に足利島の花火も見たし、クリスマスには一緒にケーキも食べた。なぞなぞをいつも真剣に考えてくれた。ピアノも毎日のように聴いてくれたね。あの時も、あの時も、私の中であなたと一緒だった時間はキラキラと輝いてる。でも嘘ついててごめん。ごめんね。明日、私はあなたに告げなくちゃいけないの。私はもうあなたのことを忘れるから、あなたも私のことは忘れてほしい。だから明日、あなたにさよならを。